皆様こんばんは。ご機嫌いかがお過ごしでいらっしゃいますか。いつものおなじみと言っちゃなんですけど、高見純です。どうですか、気候の変動で風邪ひいたりなんかしないですか。風邪は万病のもとなんて昔から言い伝えがありますけど、気をつけていただきたいと思います。もちろん自分自身も気をつけて毎日を下したいですけどね。今日はですね、北海道地震の胆振地方の話をちょっとしたいなと思ったんですけど、6日の午前3時8分北海道の胆振地方に震度7の地震が発生しました。これはもう皆様ご存知だと思います。震度7なんていうと、棚から物が落ちてくる、車はガタガタ揺れるし、やっぱり違いますね。当地の人、まあ日本人だったら、また地震かっていうふうな感じで時を過ごしてしまうんですけど、今から8年前、3月11日に午後2時48分、その地方は東日本震災だったんですよね。まあ皆さんまだ覚えていらっしゃるんじゃないかとは思いますけども、まあ時間の経つのが早いもので、いろいろと人々の頭には忘れられない感じでいたんじゃないかなと思いますけど、現在ですが、いつも地震と台風と付き合っている日本が、その間には熊本で地震があり、地滑りなんかおまけがついて、まあ、東日本の時も津波とか源泉のおまけがついてきて、本当に今までに経験したことのないようなことがありましたよね。まあ、今車にお乗りですか。まあ、車でなければよろしいんですけども、原発とかそういうふうな話の間に挟んでおいてほしいのは、交通事故も多いですね。まあ、とにかく気をつけていただきたいと思います。それではここで一曲歌にしましょう。おかしなものよ、おかしなものさ、男と女が飲む酒は、しがらみといて、身も世もといて、この酒だけは冷めるはずないと。月の明かりも吹き消して、女は男の皮になり、男は
女の海になる。愛しいものよ、愛しいものさ、男と女が飲む酒は、はぐれ迷わず、うっすり笑い、この酒だけは冷めるはずないと。泣くもちぎるもへそおらごと、女は男の皮になり。男は女の海になる。切ないものよ、切ないものさ、男と女が飲む酒は、諦めからも紅しをはじめ、この酒だけは冷めるはずないと。行方定めず浮き沈み、女は男の川になり。女の海になる。スポーツのことであれなんですけども、まあ最大のイベント、オリンピック。オリンピックももう時を経つにつれ、あと何日、あと何日なんてね、カウントダウンするような時期に、あとちょっとの間に来るんじゃないかと思いますけど、どんなもんでしょうか。日本の選手も頑張ってますけども、テニスの方では大坂さんっていう方がまだ20歳の若さですよね。まだまだ活躍できる年代ではないかと思うんですけど、今日本にちょっと来てるみたいですね。それと目新しいところで申し上げますと、桃田さん、これはバドミントンですよね。バドミントンもなんかすごく神経的な運動で、活発にいかないと、バドミントンの羽を一遍学生時代打ったことがあるんですけど、もうバッチバチ、
力入れても力が入らないんですね、あれは。しかし優勝して金メダルなんてね、本当にお耳に達します前にもうニュース速報でそういうのが流れれば、ああまたやっただなんてね、もう日本の人たちが沸き立っちゃいますよね。頑張っているっていうんですかね、オリンピックっていう名前に負けないんで、頑張ってもらいたいと思いますね。稀勢の里は頑張って、とにかくやればできるんですか。実力があるんだから、やっぱし日本の横綱として頑張ってもらいたいですね。それとさっきバドミントンで言った桃田さんペアですね、確かダブルスだったと思うんだけど、そういうことも踏まえて日本の皆さんに、ラジオをお聞きの皆さんに勇気づけてもらえれば、これに越したことはないんですよね。とにかく自分たちも頑張りますから、ラジオをお聞きの皆さんも頑張ってやってほしいですね。大阪さんはテニス、桃田さんたちはバドミントン、その前に水泳で6個も金メダルを取っちゃったんですからね。はあ、であなたもう今までに記録にない記録を塗り替えてもらったんですから、これを元気をいただいて、いい話を持っていきたいし、お笑いの話も持っていきたいし、やりたいことはいっぱいなんですけども、これからいい話をネタを拾い町へ行ってきます。どんな町へ行くか分かんないけど、とにかく今日はこの辺でお別れしたいと思います。とにかく風邪などひかないように、季節の変わり目は病気にかかりやすいなんていうことわざもあるように、自分をはじめラジオをお聞きの皆さんも元気よく毎日をお過ごし願いたいと思います。それではこの辺でさよならします。ごきげんよう、さよなら。で生まれてこの街で友と出会い、この空を見上げて遥か夢へと戯れた昔、駅からたどる雪解けの道、いろいろな月日この胸に詰めて、今私帰ってきました。長い旅から少しだけ心残して、長い旅から
して、この街で誰か愛し、この空に諭され、そっと別れ告げたあの恋よ。心の隅に見つけた昔、青春の形見、飾り物時の今、私帰ってきました。遠く旅からあの空に心残して、遠く旅から